佐賀のガバイばあちゃんの言葉。友達を作りたいなら、本当の自分を見せることたい。うちは先祖代々貧乏だ。だけど、由緒ある貧乏だから、大丈夫だ。死ぬまで夢を持て、叶わなくても、所詮、夢なんだから。気にするな。友達は親が決めるもんじゃなか。友達も恋人も仕事の仲間だって、親以外は全部自分で選ぶことができるとよ。この世に無駄な命は一つもなかよ。世間に見え張ると生きることに疲れるとよ。うちはうちでよか。日頃の小さな幸せを大きく感じることが本当の幸せかもしれんぞ。仕事さえすれば、米、味噌、醤油、友達、そして信用がついてくる。誰かに嫌われても、反対を向けば、まだ1億人がいる場合、何も気にすることはない。頭のいい人だけでも、力持ちだけでも、家は建たない。物事は、みんなの力を合わせて、出来上がるものだよ。人を羨ましく思うことと、見栄を張ること、この二つさえしなければ、人生は楽しいもんだ。人のために生きろって言うけど、あれは嘘ばい。まずは自分のために生きろ。次に人のためじゃよ。貧乏人の暮らしも難しかぞ。金持ちでは、きっと三日ともたんばい。だから、貧乏人の方が、すごかばい。世の中には、何万種類の仕事があるぞ。100年生きても全部できんばい。人生は生きてる間は暇つぶし。人は誰でもいつかは向こうに行く。聖徳太子やら徳川家康やらどんなに偉か人だってみな先に行っとるやろ。どうせ行くならそれまで働いて暇つぶしをしたらええ。暇つぶしをしながらお金もらえると思ったらこんな得なことはない。コツコツやってもなぁという前にさっさとコツコツやってみんしゃい。人生に失敗して何もかも失ってもまたスタート地点に戻っただけばい。人間生まれた時はみんな真っ裸、何も持っていなかったやろ。このチャンネルは毎日配信しています。チャンネル登録していただき次の動画をお待ちください。